なんだ。私はもうご不要ですか？何のことだ。処分される結果、ホッチンズ中佐のもとへ移されるのでしょうか？もう少佐に命令はいただけないのでしょうか？君はそんなに私の命令が欲しいのか？命令は私の全てです。私の命令はこの戦い以降聞かなくていい。いや、誰の命令も聞かなくていい。自由に生きなさい。それがご命令ですか？どうして命令だと思うんだ。私が本当に道具だと思っていると。そうなのであれば幼い君を抱いて帰りはしなかった。君をずっと私だけのそばに置かなかった。分かっているはずだ。怒っているのも辛いのも君を。少佐。君には感情がある。私と同じ心があるだろう。ないというのならその顔は何だ。そんな顔ができるんじゃないか。今私のことが怖いだろう。急に怒鳴られて嫌だろう。わかりません。理不尽に言われて腹が立つだろう。わかりません。嘘だ。嘘ではありません。自分でもわからないのです。私は少佐の命令を聞いていたいのです。少佐の命令があればどこにでも行けるのです。それだけなのです。すまなかった。でも私は君が自分は道具であれと戒めるのを見ているのが辛い。小さかった君をそんな風にしてしまったのは私なのに君はまだ私のことを信じて。君は悪くない。もう数時間で決戦だ。この話はまた今度にしよう。